経済的に依存しているわけですから精神的にも依存してしまうわけなんですけども、でそういう時に不倫されるんですよ。はい、不倫されましたからね、マジでムカつく。はい、こんにちは、不倫解決カウンセラーの川村です。はい、今日もですね、不倫をされている奥さんの旦那さん向けの動画を作っていきたいと思います。今日はモラハラに悩む妻や夫の性格の特徴ということで、モラハラに悩んでる妻と夫のどんな性格を、の人がモラハラに悩まされているかということを今日はお伝えしていきたいと思うわけなんですね。うん、で、まあ、私もね、年間結構な数、本当にね、不倫解決カウンセラーとしてもものすごいカウンセリング今日もね3期にやってたわけなんですよ。女性が2人、男性が1人ですね。だから3回今日はカウンセリング、朝からずっと喋りっぱなしなわけなんですけども、カウンセリングをしていてね、モラハラを受けてると、まあ、自分の旦那さんとか奥さんからモラハラを受けてるということを気がついてないクライアント様がね本当に珍しくないんですよね。で、例えば、まあ、どういうことがモラハラかっていうと、例えばね、この子作りをしたい、子供が欲しい妻に対して、なんかガツガツして気持ち悪いんだよ、お前、とか、で、子供を作って欲しかったら、もっと魅力的な女になれよとか、俺に抱いてもらう資格のある女になれよとか、そういうことを、まあ、平気な顔して言う旦那さんもいるんですよね。で、ひどい時にはですね、もう本当にこれひどいんですけども、結婚して子供を作った時以外は一回もセックスをしていないというこういう夫もいるわけですよ。まあ、そういうことに関して結構私も怒りを感じます。で、最近の話では、まあ旦那さん側がね、俺を怒らせるなとか、俺に気に入られるようにしろとか、俺が帰ってくるまでご飯を食べるなとか、俺以外の人と会うなとか、俺以外と連絡を取るなとか、俺以外の連絡を消せとか言ったりとかですね。でもこれは結構モラ妻の方もよくあるんですよね。実際に私も、まあダメ男と付き合ってた時には、この俺以外の連絡先を消せって言われてましたけど、あの人もちょっとモラハラだったのかなと思います。はい。で、まあ愛情表現をしてほしい、まあこれ特に女性の方が多いんですけども、愛情表現をしてほしい人に対して、あんたメンヘラかとか言ったりとか、でまたは夫婦喧嘩をした後に無理やり反省させられて、そしてまあこういうことを言わされるんですよね。私が悪かったと言えと、私が悪かったごめんなさいと言えというふうにこう、まあ、強要したりとかね、いうこともあります。でもね、そのモラハラ人間というのはこれ不思議なもんで、自分がモラハラだということに気がついてないケースがすごく多くてですね、さらにですよ、モラハラがされてる側も自分がモラハラをされてるということに気がついてないケースが本当に多いんですよ。だから私もずっとお話を聞いてるわけなんですけども、丸々さん、それモラハラだと私思うんですけども、お友達とか何か言ってないですかとか、誰かにそういう話をしたことありますかっていうことを聞くんですね。そうするとモラハラされてる側っていうのは、モラハラしてる側に、まあ、自分の生活をコントロールされてるわけですから、友達にそういう話をしてませんとかいうのは、もう本当にね、もう精神的にコントロールされてることが多いので、モラハラしてる側とモラハラされてる側っていうのは、まあある意味共依存的な感じになってると私は思うんですよね。で、私ね、いつもお伝えしていることなんですけども、今日は前置き長いです。はい、すいません。そういう方はちょっとね、ごめんなさい、長いから飛ばしてくださいね。はい。そのモラハラする人間というのは、いわゆる自分よりも弱い側、弱い人にしかモラハラをしないんですよ。例えば男性であれば、経済的に、まあ成功している方にはモラハラ絶対しないんですね。モラハラもしないというか、その自分よりも上と思った人に対しては、なんかこうね、なんか負け犬のように尻尾フリフリ振って、なんかいやー僕はーみたいな、なんかいやーってこうなんかごまする人間、これね結構モラハラする人が多いんですよね。まあということでね、今日はですね、モラハラに洗脳されやすい人間の性格の特徴ということをお伝えしていきたいと思います。で、もし今日のね、今日3つお伝えするわけなんですけども、当てはまってるんであれば、夫や妻の不倫を解決していく上で障害になる
になることがあります。これ本当にあるんですよ。これパワーバランスといってね、まあ、そこのところを詳しく知りたい方は私の LINE 公式の方に登録してくださると、このパワーバランスについてちょっと触れてるところがありますので、触れてる動画がありますので、こっちの LINE 公式から登録して、ちょっと学んでみてください。はい、ということでモラハラ人間に悩む人間の性格の特徴ということで3つお伝えいたします。1つ目、過剰な優しさと忍耐力を持っている。もうすっごい忍耐力なんですよ。耐えることが、まあ、美徳みたいな人が中にはいますからね。でこういう人っていうのは、まあ、常に自分を犠牲にしているわけなんですね、うん、自分を犠牲にして人のために尽くして優しく接してあげようとする、こういう人間がいるんですよ。もちろん嫌われ、この人のことを嫌いっていう人っていないと思うんですね。だから傲慢つきの人間よりはいいと思うんですよ。いいとは思うんだけども、こういった性格の人はね、常に、まあ、口癖があってね、いや私が悪かったんですって、もちろんその自分のことを振り返るということとても大事なことなんだけども、周りがねあなたは悪くないよって言ったにしても、いやいや私がもっとまるまるこうすればよかったんですとかいうふうなことをよく言うんですよ。まあ、私が悪かったんですって言った側、向こう側ねの人間がちょっと悪い人だったら利用されて、まあ、モラハラの格好の餌食になることが多いんですよ。はい、気をつけて。ということで2番目は依存症に気がついていないということですね。そもそもね、私たち女性はね、この結婚出産っていうこの一大イベントがあるんですよ。私もね、その仕事を営業してバリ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 やってた時に、やっぱりこの結婚妊娠で一回キャリアがストップしたんですよね。キャリアがストップすると、まあね、ちょっとこう、まあ、経済的に旦那さんに依存したりとか、経済的に依存してるわけですから精神的にも依存してしまうわけなんですけども、でそういう時に不倫されるんですよ。はい、不倫されましたからね、マジでムカつく。はい、まあ、私たち女性というのは、まあ、結婚に出産というこの一大イベントにの時に、まあ、夫にね依存しないといけない時期ってあるわけなんですけども、その時期を除いて、パートナーに精神的に依存してしまっている妻とか夫ですね、これはね常に相手の顔色を伺ってしまうんですよ。常にもう常に何をするにしても許可を得ないといけない、自分の意思が全くないんですよ。私はこうしたい、俺はこうしたいということが全くなくて、まあ妻であれば、いやこれちょっと夫に聞いてみないとわからないです、とイエスもノーも言えないんですよねとか言ってる妻とか、まあ夫にしたら、いやちょっとうちの妻はね大蔵省なんでね、妻に聞いてみないとね、うんともすんとも言えないんですよねとか言う夫、まあもちろんね共済であったりとか旦那が怖い場合っていうのも、もうこれもモラハラの部類じゃないですか。うん、とにかくその何でもかんでも自分の意思というものをなくなってしまうんですよね、この依存症の人たちって。だから自分の心の健康なんて感じるっていうことが難しくなって、で常に相手の顔色、相手の心の健康を優先させるためにモラハラを助長させてしまうということがあるんですね。まあモラハラする人間っていうのはね、さっきもちょっと触れましたけど、とにかく自分が優位に立ちたいんですよ。誰よりも自分よりも上の人だったら優位に立てないから、ちょっとまあいい人なんですよね。いやいやそんなもうおっしゃる通りでみたいな人がいるんですけども、とにかくそのモラハラする側っていうのは、自分が優位に立てるなこいつって思った人間に対して、そういう人間にしか強がれないというこの器の小さだ吐き気しますね。自分の優越感を満たしている人間、もう最低な人間ですから、こういう人間って、まあ、まずですよ。もうそれが30代、40代になってるんだったら、一生変わることのない腐った人間なんで、はい。なので、まあ、こういう人間はね、ちょっとまあ、変わることは難しいかなって私は思います。はい。ということで、3番目。3番目は、自己肯定感が低すぎるっていうことなんですね。で、このね、自己肯定感が低いっていうと、まあ、自己肯定感高い人ってどんな人間なのってよく聞かれるんですが、自己肯定感高い人の人間の特徴として、どんな自分でも受け入れることができる。これがまあ代表的な自己肯定感が高い人間なんですね。例えば、まあ、すごいちっちゃな自分とか嫌なところも私もあるわけなんですよ。私も嫌なところだらけですからね、自分でもね。だから嫌なところも全部それをひっくるめて私、
って思える人間は、まあ、自己肯定感が高いって言えるんですね。まあ、反対に自己肯定感の低い人はどんな自分も受け入れられないんですよ。どんな自分でも受け入れられないという特徴があります。何をしてもいや私が悪いっていうふうに言う。これまあ結構自己肯定感低い人はこういうこと言いますからね。でその原因の多くはやっぱりその子供の頃にね、両親からどのように育てられたのかっていうことで、まあこの今の自己肯定感に大きな影響を及ぼすと言われているんですね。うん、まあもちろんね、私も、まああの、いろんな動画でね、お伝えしてると思うんですが、私も子供の時に母親からもケチョンケチョンに見下されて、頭が悪いだの、妹の方がね、出来がいいんですよ、うちはね。あの、頭悪かったから、なんかもういろんなこと言われたんですよ。うん。で、自己肯定感低い20代だったから、自己肯定感が自分よりも低いダメ男に引っかかってしまったという、まあそういうことがありますよ。うん、でそこから、まあ、私がね気がついたんですよ。これは私のせいじゃないと、育ちのせいなんだと。じゃあ今から変えていこうじゃないかということで、まあ私ね営業世界に入って営業の世界に入って、まあ、努力をして今に至るわけなんですけども、まあ、とにかくねその自己肯定感低い人は、まあ、親がね厳しすぎたりとか、なんか親の固定概念がすっごくガチガチにある人でこうでないといけないとかいう親に育てられた人間というのは結構自己肯定感低かったします。まあ、反対にねそんな放任で育てられた、なんか兄弟が多いからほったらかされて育てられた、子も自己肯定感が低いんですよね。いろんな男とセックスしてる男女いますからね、私の周りにもね。はい、まあ、そういう人もいます。はい、まあ、とにかく自分に厳しすぎる人っていうのは、まあ、常にね自分を批判してるわけですから、まあ、自己肯定感が自然と低くなっていくわけなんですよね。ダメな自分でも受け入れられない人っていうのはやっぱりモラハラ人間からね、もう格好の批判の攻撃ですね、批判という攻撃をいっぱいいっぱい受けてしまうということが多いんですよね。で、まあ、そういうモラハラ人間からいっぱい攻撃を受けられてしまうので、余計その、ね、自分のことを受けられない心の状態になってしまうということがありますので、そこは本当にご注意ください。ということでいかがでしたか。今日はモラハラに悩む人間の特徴、性格の特徴ということで3つお伝えしました。1つ目が過剰な優しさと忍耐力を持っている、過剰な分ですよ。はい、2つ目が依存症に気がついていない、で3つ目が自己肯定感が低すぎるってことですね。モラハラ人間たちはね、あのモラハラをしてるっていうことも気がついてないし、モラハラを受けてるっていうことも気がついてないことが多いわけなんですけども、今日挙げたこの3つにね、あなたの性格がもし当てはまってるんであれば、モラハラ人間の本当に格好の餌食になってしまうので、本当に気をつけてください。うん。で、もし、モラハラ人間がパートナーならね、で、できることなら離れて生活をしてみるっていうことが、まあ一番心の回復になると言われておりますので、まあそれをね、頭に入れておいてください。まあそれね、自分のねパートナー、まあ旦那とか妻がモラハラ人間だったら、その子育てにすんごい影響するんですよ。その子供が大きくなった時に、その子供もやっぱり漏れなくモラハラになることがあります。まあ実際に私母親がモラハラだったので、もう頭の中モラハラでいっぱいなんですけども、でも私は、まあ、自分が攻撃的なんですよね。まあ実際ね、だからもうちょっとね自分のことを理解してるので、もうお口にチャック、なんか言いそうになったら、うん、という風に私は自分をコントロールしております。はい、ということで、今日の動画を見て、モラ人間こういう人間もいますよとか、こういう人間もどう思いますかとかいうのがあれば、コメント欄に書き込んでみてください。ということで、今日の動画良かったなと思ったらグッドボタン、そしてまた川村よこさんのチャンネルを見てみたいなと思ったら、チャンネル登録とベル通知をよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。それではまた。うん、だから弱いものいじめをすることで。